今日は自民、民主、公明、共産の4つの会派が議席を分け合う北区です。こちらをご覧ください。前回民主党は現職と新人の2人を立てましたが、票が割れて現職が落選しました。今回も2議席を狙う民主党、4年前とは違う風向きに他の候補が警戒を強めています。今自民党が大変な劣勢の中にある、その状況の中での選挙であります。日に日に厳しい戦いになっております。事務所開きで危機感をあらわにした自民党現職の高木啓司。ナショナルトレーニングセンターや都の障害者総合スポーツセンターなどがある北区選出の都議としてオリンピック・パラリンピックの招致実現を訴えています。その高木氏が気にしているのが、すぐ目の前に事務所を構える民主党の勢いです。国政の影響もありますので、民主党のやっぱり追い風になっている、そういう選挙の中での民主党さんが2議席を獲得すべく候補者を立ててきた、そのことに対して私たち非常に危機感を感じているのは事実であります。民主党の都議会での第一党のうねりを、この北区から皆様方のお力で起こしていただきたい。都議選を国政での政権交代の弾みにしたい民主党は、前回と同じ原田大志と和田宗春氏の2人を擁立しました。4年前は新人の原田氏が28歳という若さを前面に打ち出し、4人目に滑り込みました。一方、現職だった私は最下位で落選しました。原田氏はまだ32歳、今回も若さをアピールし、若者の雇用対策などを訴え2期目を目指します。余生を過ごすような、こう隠居さんの政治ではなくて、エネルギーを持ってまさに働き盛りの人が取り組んでいく政治と、そういうのが求められていると。しかし前回同様、民主党同士で票が割れるという危険性もあります。もうあと一人の民主党の人のことなんか全く考える余地ないですよ。だって有権者一票しかないんだもん。地域割ってるわけじゃないし、議員さん割ってるわけじゃないんですよ。他の党ならば多分割ったるんだろうけど、うちは全くないわけですから、どっちが落ちるかわからない。新銀行東京からの撤退や自殺対策などを訴える65歳の私は、区議5期、都議2期の実績があります。オートバイで遊説し、地域密着の姿勢をアピールしています。国政への影響を意識して戦っているのは民主党だけではありません。都政はもう課題が山積みであります。この景気の回復、急がなければなりません。景気対策を訴え2期目を目指す公明党の大松明氏、太田代表の地元という地盤に支えられています。それだけに陣営では当選したとしても票数によって近く行われる衆院選の勢いが変わるとして、前回同様トップ当選を目指しています。公明党の政策実績につきまして、多くの支持者の皆様方にご理解と共感をいただいているものと手応えを感じております。まず何よりも訴え、そして勝ち取りたいのは、東京都にもう一度福祉の頃を取り戻すということです。5期目を目指す共産党の曽根一氏は、東京の福祉充実を訴えます。都政と国政は切り離すべきだとして、これまでの実績を強調し、議席を守りたい考えです。東京都政っていうのは国のその政権交代だとか、そういうものの前哨戦として位置づけられているっていうだけでは到底済まない独自の問題があるわけですよね。そこをやっぱり徹底して分かってもらいたいと。前回とほぼ同じ構図となった北区、追い風に乗る民主党が2議席を獲得するのか、それとも今回も4会派が議席を分け合うのか、5人が争う少数激戦の戦いが続きます。